こんにちは。時計、メガネ、アクセサリー、リコードでございます。今日はですね、見やすい腕時計についてちょっとご紹介したいと思います。見やすい腕時計って、簡単に言えば数字はっきりしたタイプですよね。分刻みがきちっとついてですね、婦人用はこういう小さめになりますね。これもそうですね、皮付きで、こういうやっぱりオール数字っていうのがやっぱり見やすいと思います。これもそうですね、オール数字でございますね。これは紳士用になりますけど、女性でも今ね、こういう大きいのされる方結構いらっしゃいますんでね。例えばこれ逆にもう鎖じゃなくてこう革つける方もいらっしゃいますよね。特に若い方なんか、そういうネット通販でよく買われる方なんかの革付きのモデルで結構これまで大きいのしてる方いらっしゃいますね。そういう今ちょっと時代変わってきましてですね、女性の方は、若い方はあんまりこうオール数じゃないのは好まれるようですね、どちらかというと。ある年代の方になるとちょっと実用性を加味してね、こういうオール数字とか、あと夜光を使ってるとかね、そういう、例えばこのクラスは夜光使ってるんですよ。この針のちょうど長針短針のとこと中心部ですね、それと5分刻みのちょうど数字のこの右横のとこに夜光塗料ついてるんで、暗いとこでは光りますんで、そういうまた見やすさプラス夜光っていうのもまた一つの選ばれるポイントっていうね、見やすさの一つの基準になるかなと思いますので、どうかよろしくお願い申し上げます。